6ヶ月。どのぐらいやってます4時に起きて、でそのまま自分の車でトラックの駐車場まで行きます。ここから大体30分ぐらいなわけね。でこの時にはもうリスニングを聞くっていうのも徹底してるわけで、トラック乗ります。乗って積み場に行きます。トラックに乗り出したら絶対しゃべる25分。今大体2時間ぐらいかかって積み場に着きます。着いたらまあいろいろ作業するよね。積んだり下ろしたり。でもこの積んだり下ろしたりしてる最中ももう必ずね、作業服のこのポケットにはいつもパスタが入ってました。出発したらしゃべるってもう決めてるから。街がもしあったらそこではもうリーディングとかリスニングとか、もしかして単語帳が終わってない段階なんだったら単語帳順番を崩すな。単語帳 LR 英作文問題集っていう、私はみんなと同じで英会話を喋れるようになってかっこよくなりたいって思ってたから、とにかくここだけは絶対守って